はい、皆さんこんにちは。今日はあなたもスキー場でこれを持てば10メートル滑空できるお手軽な、ハイテクグッズをご紹介いたします。ちょっとこれはフランスのなんだけどね、ヒューってこれはスーツなので、私こんなもの、スーツは6万円ぐらいするそうです。こんなものは到底買えません。ですから簡易なんちゃって、なんていうの、ウィングジャンプ、この商品はウィングジャンプで6万円は買えないのでウィングジャンプを、地で行ってみたいと思います。ではカメラさん、外の庭に行きたいと思います。この2枚の、発泡スチロールの板を、両手に持って飛ぶという思考で、この発泡スチロールは、40センチ20センチぐらいですね。なんとミノーって書いてますね。ミノーの魚河岸からお借りしました。お借りしてもらいました。発泡スチロールですね。発泡スチロールの蓋をこういう感じで持って飛びます。熱々。